はい、どうも今日はありがとう。遠いところそれから皆さんあの都合あってね忙しい方もあったと思うけどね、わざわざ犬山町まで集まっていたら感激してます。皆さんのおかげで生かしてもらってるみたいな、もう自分で生きてると思ってね、まあ皆さんのおかげで手取り足取り生かしてもらって、まあ考えることは自分で考える、そのところ手足はあまり自由にならない、そんな状態でこれいつまでいけるのかと思ってる。これからはねあんまりみんなにご迷惑をかけないようにしたいと、まあそのためにはやっぱり自分のことは自分である程度賄わなきゃいけないし、どうもボケちゃ困るから、それ一番怖いからボケないようにしたい。でそれだけじゃまあちょっと物足らないから、まあ最後の最後でね何でもいいからちょっと人さんのお役に立つようなことをやってみたいな、まあ今それちょっといろいろ考えてるんだけど、その通りに行くかどうか分かりませんが、これもやっぱりいろんな方の協力を得てね、小さな目的を次々立ててそれを達成していけたらということをひそかに思ってる。まあこれでいくつまでいけるか分からないんですが、これはお医者さんでも分からないし誰も分からないと、まあ自分でも分からないんだけど、まあそれ言ってるとね、やっぱりそれ気になって何もできないから、まあ、そういうことを忘れて一日一日単に生きるだけじゃなくて何かやってみたい。よく仲間の方なんかにお会いしますと、私ちょっと俳句やってるんですが、俳句俳人っていうのはね長生きが多いの、ヨーロッパじゃんけどね長生きが多いので、私以外の人もここにいますけど、若い方にお会いするとね、どうぞ長生きをとおっしゃる。長生きも結構だけど、ただ長生きじゃしょうがないから、まあ、そういうことを密かに考えながら毎日送ってます。そしてまあ、生きててよかったなということをお互いに味わいたいと、こんなふうに思ってます。よろしく、これからもお願いします。